皆様こんにちは、カヨマリナでございます。今日はですね、またご質問にお答えしていく回なんですけれども、司法書士の事務員についてどこまでの知識が必要ですかというですね、そういう、ご質問です。設立とかだけじゃなくてですね、合併とかそういった、高度な手続きにおいても、事務員がですね、書類チェックとかそんなことをやったりするんですかというご質問なんですけれども、ちょっとね、事務所もですね、それに関してはやっている業務によるのかなというふうに思ってまして、例えばですね、簡易裁判のね、代理業務、要は過払い金請求とか、債務整理関係のですね、裁判所関係の書類みたいなね、そういう事務所だと結構ね、事務員が、あれこれね、書類に関して動いてるってこともあるんですけれども、例えばですね、会社法人登記、ストックオプション設計発行とかね、それから会社設立とか、合併もそうですけれども、そういったですね、登記関係書類っていうのは事務員は基本的にですね、チェックすることはないのかなっていうふうに思います。チェックできないっていうのがね、厳密なあれかなと思います。要は無資格者ってことですね。無資格者ってことにが司法書士作成のですね、登記書類のチェックをね、しろと言われたところで、それなかなか難しいじゃないですか。で、そういうね、事務員がすごくね、稼働してるね、事務所ってどういう事務所なのかっていうとですね、やっぱ不動産登記関係はね、結構ね、いらっしゃって、不動産決済登記ですね、不動産っていうのは基本的にはですね、会社法人とかと違って添付書類がどうこうっていうのも、あるんですけれども、見るべきポイントとか、あと事務員でね、結構作成とか運用ができるような、そういうちょっと作りになってまして、ちょっと具体的な話し始めるとすごく長くなっちゃうんであれなんですけれども、要は商業登記法とか不動産登記法とかの知識がやっぱ必要な仕事の中でも、事務員が一番扱いするのって不動産登記のですね、書類とかね、あとなんていうの、段取りなんですよね。要は不動産決済とかって段取り全てなんで、本人確認したのかとか、書類ね、回収済みなのかとか、そういうのを含めて、そういう段取りが全て で、この決済ね、この何月何日何時にこの人ね、配置して、で、抹消処理ね、何分に受け取りに行って、登記の申請こうしてって、こういう中で段取りを組む仕事だったら、事務員とかでもね、こうやらせられることが結構、事務員の仕事なのかな、それが。不動産決済のね、専門のね、会社とか事務所だとそういうことがあるから、そういう意味では不動産に関するですね、知識っていうのが結構ですね、求められてくるのかな。逆に会社法人登記ばっかりやってるようなね、事務所の事務員なんかはさすがにそういうのは求められてこない。もう郵送とかね、原本還付って言って書類がのコピー取ったりとか、そういうのがあるので、事務所のね、扱ってる業務とかによって全然違うっていうふうにね、思った方がいいと思います。で、ベテランのね、事務員とかになるとね、先生ここ違ってますよなんていうふうにね、本当に法的なと言いますか、書類のですね、記載なんかを指摘できる事務員なんかもいるって話ですし、事務員がですね、もう仕事を取ってくる、営業を取ってくるみたいな事務所なんかもあるんですけれども、そういうところはね、逆に言うと司法書士としては要注意というか、ここ抜けてますって教えてくれるベテランの事務員だったら全然歓迎、大歓迎なんですけれども、営業とかでね、どんどんですね、案件をこう入れるような人で、要はもう司法書士っていうのがね、なんか司法書士だけがなんか置物になっていて、あとはなんか補助者、無資格者がどんどん営業して仕事を取ってくるようなケースとかだと、もうそれでね、事務所を操縦されてしまって、で本職が知らないところでね、キックバックとかやっていて、で結局本職がね、司法書士が懲戒を受けるみたいな事案とかもね、結構あったりはあるんで、その事務員が活発なところっていいところもあればですね、もちろんなんか場合によってはですね、気をつけなければいけないところもあるので、一概にはね、ちょっとさすがに言えないかなというところです。ただご質問の方に対するですね、回答としては、そもそもね、事務所の事務員って言ってもどういう事務をやりたいかって、事務って言ってもいろいろあるじゃないですか。コピー取るだけの事務の人もいれば、段取りをね、こう組む重要な役割をする事務員もいると思うので、それはね、自分がなりたい方向性があれば、そのいうね、事務所で働けばいいと思うので、はい、いろいろあるということだと思います。はい、ということで今日はとりあえず、事務員どこまで求められるかって話しましたけれども、これは別にやりたいことと求めている事務所、それぞれ合うところにね、行けばいいだけの話なので、自分がやりたいことをやりたいね、事務職を事務職があればそれに、沿った、事務所あると思うので、見つけてみてくださいというお話でございます。ということで今日は以上です。あとですね、オフ会、8月にね、オフ会を開くってことで、皆さんにですね、ご案内している動画があるので、まだですね、参加できると思いますので、概要欄にですね、貼っておきますので、オフ会ね、参加してみたいみたいな方がいればぜひですね、申し込んでいただければと思います。ということで今日は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。